確かに。はい、ではここで曲に参りたいと思います、はい、今度は小田奈々が選曲してくれました。やった。先ほどのようにカッコつけて曲紹介をしてみてください。いいね。はい、それではお願いします。はい、いきます。クイーンさんで We are the champions。 I paid my dues。 さっき小田奈々がカッコよく We are the champions を、ね、うん、紹介してくれましたが、うん、もしかしてボヘミアンラプソディを見に行ったのですか。見に行ったのよ最近、ね、私も見た映画だよね。最近やってるクイーンさんの、なんて言うんだろう、あれノンフィクションっていうのかじゃないか、なんかなんていうの、電気的な、うん、そういう感じの映画なんですけども、世間も盛り上がっておりましてね。なんかさ途中でさこうなんか、うん、ダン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 ってやっちゃった。やっちゃった、やっちゃった、やっちゃったのよ。映画館で、映画館で一人だよ。もう夜レイトショー、レイトショー一人でダンダンダンやっちゃったもん、うん、やっちゃった、全然できちゃったもん。できちゃった。歌ってたし一人で。歌ってた。一人で。一人で。歌ってた。でも全然歌えた。わかるわ。歌っちゃった、うん。なんかそういうのあるんでしょ。そうそうそう。なんかこのボヘミアンラプソディ。うん、の限定なのかな、なんか本当にライブみたいに楽しめて、うん、観客の人がもうみんなこうやって踊ったり、こうやって歌っていいの、そう歌ったり、そうダンダンパンってそれこそやれるんだって。そう、みんなそれやりながらできるのもあるんだって。めっちゃいいね。そう、あそれいいなと思ってたから。なんかさ一番最後のさライブエイズっていうのかな、うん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 、のさあったね、あの時の、うん、あなんレディオガガっていう曲かな、でさ、うん、なんかもうこう手を上げるのよ、描写として、うんうん、上げちゃうよね。上げちゃうのよ。なんか首より下のこの辺で手上げてたわ。ちょっと気持ちはそこみたいな。気持ちは会場にいるよね。でも一人で見に行ったからさ、うんうん、ちょっとねもう一回大人だとそのライブバージョン行きたいね。行きたい行きたい。歌いたいね二人で。絶対楽しいから。よかったな。なんかさっきのさ私の曲紹介からのスティービーワンダーさんもよかったけどさ。うん、オダダナの紹介からのさ、うん、フレディさんの声もめっちゃ良かったよね、うん、かっこよすぎたでしょ。そう、うん、なんかさドラムのロジャー・テイラーさんかな、うんうんうん、ドラムの方がさ、うん、めっちゃかっこよくなかった。かっこよかった。本当に思ってた。私も本当にかっこよくてさ思ってた、うん、ちょっとなんか、うん、ロングの髪の人ちょっと好きになっちゃう。あそうなんだ。最近え、それはもう外国人の方限定でしょ。あでもどうだろう、普通に日本人の、うん、例えばタレントさんとか芸能人の方とか、それこそ街行く方とかも、あそうなんだ、私なんか今まで正直あんまりそのロングの方を好きになっ、うん、好きになったっていうかこうときめくがなかったんですけど、うん、なんかもうこの映画の影響でちょっとね、うん、ちょろいからすぐハマっちゃうから、そういう世間のそういうのにロジャー・テイラーさん、うん、ちょっと探しちゃうのよね。探しちゃうんだ。かっこよかったもんね。かっこよかったんですよね。